良き指導者ってどういうものだっていうふうにお考えですか？自分でこれっていうものはないんですよ。だそれでそれをなんかこう自分なりのまたね、監督かコーチかわかんないですけど、なんか指導者阿部を将来目指してくれる人が出てきてくれればいいなっていう、こういうもんなんかを作りたいなって。なって思っていたんですけども、知れば知るほどいやいやいや、そんな言葉で片付けちゃいけないなっていう、本当に尊敬が湧き上がってきて、なかなか本当にそれを曲にするのは難しかったんですけども、私にはとてもじゃないですけど真似できない、本当に努力を重ねてきて、で孤独とも戦ってきて、で自分に厳しく生きることのできる人なんだろうなっていうのは想像してます。ちょっと褒めすぎじゃないですか？そうですね、褒めすぎですこう歌詞だけ見たら、あ、すごいいいこと書いてるなとか、なんかこう自分にこう通ずるものを感じてたんで、ね、だからたくさんいろんな曲を聴かせてもらって元気が出たっていうのもあるし、ね、その先のゴールじゃないけど最後のね、そこは地獄ですか天国ですかってね、ね、私はそこで幸せですかみたいなね、なんかああいうのなんか考えさせられちゃうなみたいな、自分で、うん、いいねみたいな。目標は、まあ一生野球に携わって野球バカになって野球博士になって死にたいなと思いますで、それは何だったんだ、いや、わからないって言って多分最後死んでいきたい自分、良き指導者ってどういうものだっていうふうにお考えですか？自分でこれっていうものはないんですよ。うん、だそれでそれをなんかこう自分なりのまたね、監督かコーチかわかんないですけど、なんか指導者阿部を将来目指してくれる人が出てきてくれればいいなっていう、こういうもんなんかを作りたいなっていうのはありますよね。本当シーズンできないんじゃないかとか、オリンピックも延期になってるし、本当にできないんじゃないかっていう中で、こうやって明日から開幕できる、ね、野球ができるっていう感謝の気持ちを常に持ってくれっていうのは言いましたし、今無観客ですけども、そのお客さんが入って見てもらって喜んでもらったり、やじ飛ばされたり、なんかいろんなことありますけど、まあ、そういうありがたみっていうのもまたこれから多分ね、分かっていくんではないかなっていうのはあるんで、まあ、多分実際僕も多分若かったら、そういうね、気持ちはな、薄いかもしれないですけど、まあこのね、ユニフォームこうやって着させてもらって練習させてもらってるってありがたさっていうのもありますし、まあもちろんね、コンサートで歌とかもうお客さんがあってのことだからね、まあそういうありがたみをね、毎日感じてっていうのは、まあみんな、まあこれからもね、日々選手には伝えていきたいなと思いますよね。今こう見えている世界っていうのは、これまでの私たちが作ってきた世界で、これから先の世界は私たちがこれから作っていけるんだっていうことを今も相変わらず私は信じているので、本当にそのこれからの、じゃあ私たちの
毎日をどういうふうにしていこうかっていうことを気持ちで負けないで、気持ちで負けちゃうともう本当に辛いと思うので、気持ちが最後は全部こう勝ちに持っていくんだぞっていうところを引き続きそこは音楽では伝えていきたいなっていうのは思ってます。